よし、いいよ、ありがとう。待ってまだ一回持っててよ。これ硬いわ。ちょっとパパ一回やるね。ここで見てて。はい。バンもっと力いっぱい。ほら折れた。見て。黒いけど入れて。こっち来て。
全部？うわ、そんな入れ方したの？ひま混ぜたい。ひまも混ぜたい。一緒に混ぜよう。パパ、ひまも混ぜたい。一緒に混ぜよう。これね、はい、まず蓋してほしいの。はい、蓋して。う。ここ持って、黒いとこ持ったら大丈夫。ちょっとやってみたいな。今も1個だけ。待って待って、このちっちゃいの。これ入って。コースもやりたい。少し危ない。コースもやりたい。コースもいいからやりたい。
おいしいね。おやさんも食べたかった。いいよ。コシがサラダもバクバク食べてる。うんと。今食べたないと。おいで。やだ。タン大丈夫に入れてる。やばいかも。油が。うん。大惨事起きるかも。